凶悪なオーラをまとったマデュライト。マデュライトって何すか？ほい、ということで今回も続きからやっていきたいと思います。あれから結構レベルをね、20とか22、21、まあだいぶ上げたんで、そろそろいけるかなということで、あとここのびっくりマーク2匹ね、この墓守さんたちをちょっとやっつけに行こうかなと思います。あ、なんか宝箱、万能薬を手に入れた。あの上にどうやって行くかだよ。ん、あの辺なんか看板ある？ふい。ん、あれはあっちから来たってことかな、私。どうなんだ、その辺と。あ、これルーラのやつやん。ルーラポイントを起動します。あ、よかった、ここまではもう来れるようになるわけや。ルーラの行き先に陥落の霊道中央広場が追加された。おし、オッケー、これでいつでもここまではやって来れる。オッケーオッケー。植物の力を手に入れ、あー、やべえ、助けてー。あ、よかった、上がれた。何あれ、おー、お化けキノコ、お化けキノコだよ。ちょっと待って、あ、こっちから行けるんやね。こっちからちょっと、じゃあ墓も、ん、お化けキノコは逃げていく。じゃあこいつらはスカウトできるか。お化けキノコを、うお、スカウト、ん、スカウト選べた、スカウト、さあ行けみんな。え、全然なんですけど、全然なんですけど、なんで逃げた。お、いけるか。いや 40%、 どうだどうだどうだ。あー、失敗。じゃあもうやっつけてしまえ。なんか知らんが逃げてたから多分大丈夫だよ。え、誰か寝た？ベビーパンサーいつも一番にやられる気がする。頑張ってくれ。え、みんな寝てる、もしかして。え、みんな寝てるじゃん、ちょっとやめてよ。ちょっと待って、でも寝てるってことは逃げれんよね。いやー、お願い、早く早く目を覚まして。ちょっと明治ドラキー、お願いだからさ、あの、とりあえず起きてくれないだろうか。あ、暴れ牛鳥が起きとる。おっしゃ、逃げれた。人間さえ無事なら大丈夫なんかな、逃げるというのは。ちょっと待ってね、とりあえず満タンにするから待ってね。へい、オッケー。んで、何、リアクター反応あり。これ違うよね。あ、こっち、猛毒の沼、ん、猛毒の泥地って書いてた。デイチ、地中から湧き出す毒が染み出している。水に毒性があり、触るとダメージ。え、それかな、リアクター反応。あ、ぽいね。猛毒に注意しなさいよってこと。なるほど、気をつけます。不思議な海藻を手に入れた。うわ、びっくりした。もうなんかこの辺ちょっと心臓が持たない。燻製肉を発見。あ、あの辺に、うー、ちょっと待って、びっくりした。やめてくれ。もう全然幽霊も関係ないし。あれはなんだ、なに、リアクター反応がまたどっかに。これって見よる間は、モンスターは近寄ってこんのやろうか。これ？なにこれ？光学的な歪みに隠された対象物を確認。対象の位置をナビマップに記録します。あ、ストレスボックスや。ちょっと待って。どれ？どこ？あ、これか。ん？ステルスボックスからダークマデュライトを手に入れた。ダークマデュライトって何？道具。ダークマデュライト。これの説明。凶悪なオーラをまとったマデュライト。マデュライトって何すか？そこがわからんのだけど。そこがわからないのだけど。あ、こいつじゃね？ちょっと待ってね。落とし物拾っとこう。モンスターの糞。じゃ、こいつやね。はい、2匹目の墓守さん。なんか色が違う。オイラコープスフライ、ブンドルド様の忠実な子分だぞ。え、ガーデンの鍵が欲しい？ダメダメ、ブンドルド様に邪魔はさせないよ。レジスタンスの調査が終わるまでガーデンには誰も入れるなって命令なんだ。諦めてよ。いや、それは無理だな。それじゃあしょうがないね。力ずくでも諦めてもらうよ。よっしゃ、こっちだって。さあ、頑張ろう。とりあえず、ボーンバットは、まあまあ、楽にやっつけれるだろう。あ、やべえ。やっぱり、あいつ強いよ。ボーンバットも多少強いかもしれない。
あのちょっとみんなさ、みんなちゃんと回復してね。私もちゃんと体力には気をつけて見ておくけどさ、薬草使ったりとか、私が薬草を使ったところでみんなはちゃんと自分のターンに攻撃してくれるもんね。とりあえず大丈夫だろう。なんか明治ドラキエ変なマーク出とんやけど、あれ何？毒？呪い？ちょっといまいちよく分かってないマークが。よし、一匹やっつけた。あと2匹だ。いけ。あ、ちょっと明治ドラキエやばいかな。体力が、あと一発じゃない。あと一匹。頑張って。こいつやっつけたら満タンにしとこう、もう一回。あ、明治ドラキエが。やべえ。耐えてくれ、みんな。あー、でもいけそうな気が。ちょっと待ってね、道具で。道具でとりあえず、とりあえず、ルビーパンサー回復しとこう。そして、はい、戦え。もうちょっとでいけそうな気がする。気がするだけなんだけどね。あー、テンション上がったの？下がったの？いけ。あー、ちょっと待って。あー、大丈夫か。今のそんなに強くはなかったね。オッケーオッケー。さあ、ベビーパンサーの体力がやっぱり、なんだろう、ヒットポイントが少ないんかな、ベビーパンサーは。じゃあちょっと薬草をまたベビーパンサーに。そして、みんなは戦って。回復は任せろ。お、ミス。何今の？すごい。何今の？カウンター？なんかわからんけどやっつけた。ボーナス連携フィニッシュかける2。やったね。お、ベビーパンサーと暴れ牛取りがレベルアップ。スタンバイモンスターもや。くぅ、ブンドルド様、お許しを。大事な鍵を奪われてしまいました。骨コウモリ、チャームバット。あとは任せたよ。ふふ。骨コウモリはやっつけたけん、あとチャームバット。ガーデンの鍵を手に入れた。チャームバットか、どうやろう。倒せるかな、まあ、とりあえず満タンにして進んでいこう。さあ、あと一匹だ。あと一匹はどこにおるかな。まだもうちょっと向こうの方かな。落とし物、40ゴールド手に入れた。そして燻製肉。あなたじゃないんだ。うおー、びっくりした。どうやろ、やっつけれるかな。いや、強いぞ。毒毒ボディー。とりあえず逃げよ。早くー。うわ、ほらほらほら、2匹がかりで来るよ。じゃあちょっと逃げる。アイナたちは逃げ出した。ここのすぐ下かな、これ。ちょっとよくわからないから降りて行きにくいんだけど、大丈夫？合ってるかな？ん、どこ？これは一体どこなんだろう？この辺？おお、なんかどんどん落ちてくんだけど大丈夫。これ何？あ、看板かと思った。全然違う。あ、いた！こいつだ！チャームバット。あら、あんた、いい男ね。ブンドルズ様の忠実な子分、チャームバット様に何かご用？ガーデンの鍵を探してるですって？あんた、その鍵で何しようってのよ。女の子？さてはあんた、レジスタンスの生き残りだね。鍵を奪ってブンドルズ様に挑むんだろ。そうだよ。ふん、あたいの目がハートのうちはあんたの好きにはさせないよ。覚悟しな。ハートのうちは、ほんとや、ハートや、目の中。すげえ。従えてるのはやっぱりボーンバットなんよね。周りのボーンバットはまあ、楽に倒せるだろう。チャンバットはどうやろう。一番最後におるってことはやっぱり、今までの2匹より強いんやろうか。それとも倒す順番って関係ないんかな。お、もうすでに1匹やっつけた。やったね。やっぱりレベルが上がってきとるけん。いい感じだ、いい感じだ。マジックポイントが足り、あ、マジックポイント0じゃないか、明治ドラキー。そりゃ、ホエミも何も使えないはずさ。さあ、みんな頑張って。お、よっしゃ、2匹目。あとはチャームバットだけ。いい感じだよー。いけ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 。あー、大丈夫か、よかった。かわしたね。
君は自分の回復をするだけか。まあでも、オークが一番体力少なかったんか。じゃあしょうがないかな。お、すごい、連携連携。いいね、そういうの。協力技いいよ。おっしゃ、来たー。これもボーナスつく？つかないのか、これは。どういう時につくのかがよくわかんないんだけど。こんな奴に鍵を奪われるなんて、いい男だと思って油断したわ。でも、鍵は3つ揃わないと無意味よ。残念だったわね、坊や。ぐふ。それはこっちのセリフだ。鍵はもう3つ揃ったんだよ。残念ながら。ガーデンの鍵を手に入れた。イエーイ。よし。ということで、ガーデンの鍵が揃ったっていうところで、今回はちょっと終わっておこうかなと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、Twitter フォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ということで、まあ、またレベル上げが必要になってくるかもしれんけど、この辺でうろうろしとけばレベルは上がるだろう。